ロジカル FX 通信の補足解説動画をしていきたいと思います。タイトルはこちらになります。では、早速昨日のトレードポイントを見ていきましょう。はい、昨日のトレードポイントはここですね。で、基本的に、下目線だったんですけど、で、下目線であった理由っていうのは、前日にここから陰線が入ってきたんですね。で、上昇がずっと続いていて、で、ここから陰線が一本前日に入ってきたので、上昇の過熱感としては、一時的に収まったわけですよ。なので、次、陰線がもう出ますよっていうのが分かれば、その日っていうのはもう下目線なんですね。で、この陰線が今日出ますよっていうところを見極めればいいわけですよね。つまり、ここの実体が陰線に今日なりますよっていうのが分かればいいと。で、その確認方法がこのダウの分岐点ですね。はい、継続点、ダウの継続点になります。で、前日にこうやって落ちてきたわけですよね。で、昨日上がってきて、で、ちょうどここの4時間足の確定を持って、もう下に行きますよというサインが出てきたわけですよ。ダウの分岐点なんで、この4時間足の確定でもう上に行かなければ、もう下に行っちゃうわけですね。なので、これを見てから、今日は下目線だっていうことで、トレードポイントを、売りで、探りました。で、それがここになります。でですね、ここ、線が2本だけなんで、多分、わからないと思うんですよ。あまりにもシンプルすぎて。ですので、私が独自でいつも使っている領域分析を当てはめると、見える化できるようになると思います。はい。で、トレードポイントはここですね。で、ここは、ですね、ちょうど、これ4時間足のこの領域があって、で、これ止まってますよね。だいたいここら辺で止まって、で、ここら辺で止まって上がっていって、で、ここら辺が止まってみたいな感じですね。で、この4時間足のこの領域の中に1時間足の領域が、あるわけですよ。で、どういうことかっていうと、こういうことですね。この4時間足っていうのは均等にこうやって領域が分かれてるんですけど、その間に1時間足のこういうのがあるわけですよ。また均等にこうやって分かれてるんですね。ここで、この緑のラインっていうのが実はここだったわけですよ。この、ちょうどここですね。はい、で、ここに書いたやつもちょうどここの真ん中です。で、4時間足の確定ダウンの継続点ってちょうどここに当たるわけですね。ここ。なので、早い人であれば、ここからエントリー可能です。早い人であれば、ここから。なぜなら、ダウが、4時間足のダウがもうここで決まってしまう。で、私は、ここから入りました。その理由として、もうちょっと様子を見たいかなっていう。なぜかっていうと、やっぱりエネルギーは上なんですよね。まだまだ上なので、ちょっとここは様子をしようかなって思ったわけです。エネルギーがまだ上なので。日足とか、週足とか月足とかまだ全然上なんですよね。なので、ここはちょっと様子を見て、で、ここの15分足のこれ。これが反転するところですよね。反転するところ。ここですね。ここの売りがこうやって入ってきて、入ってくる場所ですよね。それが反転するところ。っていうのを狙いました。で、目標値は、第一目標は、ここなんですけど、最安値まで行く
可能性があるので、第2目標としてはここに置いてました。で、第3目標はここですね。で、ここにレートが近づいたときに、もう一気に行っちゃったんですね。で、あっけなく第3ポイントまで行っちゃったので、とりあえずここまでしました。で、その後、まだ全然下がっていったんですけど、とりあえずここまで、相当な幅が取れたので、ここで、昨日の仕事は終わりかなということで、ここからここまでにしました。はい。で、さっきも言いましたけど、早い人は、ここから入ってもいいですからね。このポイント。このポイント。これは、ここですからね。ここのダウの、ここです。この上がりのところが、確定する、4時間足確定することによって、今度は陰線がここから始まるわけです。ここから陰線。ここから。それって、ここら辺に当たるわけですよ。ここら辺に当たるわけです。なので、早い人はここからエントリーでもいいです。で、私は、まだ、そうは言っても、まだ上じゃないですか。これ、上じゃないですか。こっち。だからちょっと様子を見て、ここの、これが逆転するようなところから入ってきました。で、第1目標はここ。第2目標はここ。で、第3目標はここですね。っていうことになります。このように、領域をきれいに分けられると、波っていうのが整理整頓できるわけですね。で、人間の脳って、やっぱり事前に整理整頓した情報をもとに次っていうのを推測していくので、やっぱりその事前の情報が整理整頓してないようなカオスであった場合っていうのは、次っていうのが見えてこないんですよ。右脳が発達してる人は、むちゃくちゃ天才的に発達してる人は、そういったことがテレパシー的にできるんでしょうけど、ほとんどの人っていうのは、やっぱり事前のデータが整理整頓してないと、次の一手って見えてこないと思うんですね。なので、こうやって領域を分けることによって、整理整頓できるっていうのは非常に理にかなっていて、人間の脳の構造に理にかなっていて、次の一手が打ちやすい、先読みが、しやすいので、ぜひ、領域を分ける。で、トレードするっていうのがおすすめです。で、領域をちゃんと分けられるようになると、こうやって綺麗に分けられて、だいたいピタッと分かれてるんですね。で、その中に、例えばこれ4時間足の領域の中に1時間足の領域があって、そこに線を引くと、さらに精度が高くなっていくわけですね。例えばこの領域の中に、ここに1時間足のラインがあるわけですよね。ちょうどこの真ん中にありますよね。で、これ止まってますよね。で、ここの領域の真ん中にちょうどこれありますね。これ止まってますよね。で、私がトレードしたとこも、この領域の真ん中のここですから、ね。はい、で、ここに1時間領域があって、第1目標はここまで。で、第2目標がちょうどこのバンドが閉じてるようなところの、この直近の最安ですね。で、第3目標がここです。4時間足の領域の一番下、下限のとこですね。で、明らかに言ってしまったので、ここからここを取ったっていうことになります。はい。今日説明したかったことは、以上になります。